皮肉なものだ。まさか自分の最後の仕事が愛娘の旅立ちを見送ることになるなんて。早乙女さん、こんな日に仕事なんかしなくていいのよ。そうよ、私たちがやるから。あなたは親族席に。ありがとうございます。でも私の最後のわがままです。仕事ばかりで私は娘に何もしてやれなかった。これがせめてもの弔いなんです。本日はご多忙の中ご参列いただきましてありがとうございます。こう早乙女一花在りし日のお姿を忍び早々のひとときをお参りください。仕事帰りいつも通る横断歩道、ブレーキの踏み間違いによる事故だったらしい。最後に娘に会ったのはいつだっただろう。親に言えないような相手の子供を産みたいと言われて、はいそうですかと答えられると思っているのか。一人で産むなら勝手にすればいい。だけど頼ってくるな。俺は認めない。わかりました。お母さんの時と同じね。結局お父さん何も変わってないのね。そう言って彼女はこの家を去り、帰ってくることはなかった。5年ぶりに再会した娘とはもう二度と目も合わせることもできなくなっていた。保育士だと名乗る女性に連れられた小さな少年。口元は母さんの若い頃を思い出す。鼻は娘にそっくりで、目はやはり俺に似てるか。言葉を交わすまでもなく、この子が誰だかは分かったけれど、その存在すら否定してしまった孫に、なんて声をかければよかったのか。それでは皆様、個人様と最後のお別れを。いちかさん、なんでこんなに早く。おいで。お母さんにお別れのご挨拶を。いちかさん、こんな小さな子を置いて。安心してね、ママはね、神様のところに行ったのよ。色即是空、神などこの世に存在しない。形あるものと形なきもの、すべては滅びて無になる。ママは天国にお出かけするのよ。お星様になってあなたのことを見守ってくれるからね。けれどもこの小さな少年にこの世の無常を伝えて何になる。ママ行ってらっしゃい。車に気をつけてね。パパ行ってらっしゃい。そうだ、最後の別れの時でさえ仕事を選んだ薄情な父親。寂しくこちらに見せて。次どこだっけ。これで別れたなんて。すみませんお姉さん、こちらの片付けが終わったらすぐに向かいますから。そんな、早く来てあげなさいよ。すみません。早乙女さん、後のことは私たちがやるから言ってあげて。今は精進落とし中か。なんで外に。中に一緒に入ろうか。それにしても一夜さんも大変よね。花の次は一花ちゃんだなんて。でもあの人もちょっとあれよね。いくら仕事とはいえ
実の娘の葬儀を自分がやるなんて私だったら考えられないわ。やっぱりあんな仕事長くやってるとね。あの子もどうするのかしら。父親もわからないんでしょ。やっぱり施設に行くしか。あら早かったわね。温かいコーヒーでもどうですか。買ってきますよ。そうねお願いするわ。行こうか。ほんと何考えてるかわからないのよね。こんな時でさえ笑顔で正直気持ち悪いわ。でももうこれで早乙女家も終わりね。ちょっと聞こえるわよ。ごもっとも。40年、人様の最後にばかりかまけていた挙句、妻も娘までも見とれなかった男の、これが因果か。お父さん。あ、小銭がないな。ちょっと両替に。IC カード、ママがくれた。ほう、すごいな。カードでジュースが買えるんだ。ママとジジちゃんだって。ジジちゃん。はい。娘によく似た眼差しと。ジジちゃんはじめまして。僕仁太郎です。いつかのために練習したのであろう挨拶。はじめましてジジちゃん。はじめまってジジちゃん。どうしてあの時帰ってこいと言ってやれなかったんだろう。いつでも孫を連れて帰ってこいと。この世に永遠の生などないし永遠の死などない。だけど神様、仏様、もしも時間が戻るのならもう一度。似た。もう一度うちに帰ろう。ただいま。ジジちゃん。ニタ君はここに座ってなさい。はい。さて始めるか。妻に先立たれてから家のことはほったらかしで、しかし我ながらよくここまで部屋を散らかしたものだ。果たしてこれはいつ終わるのだろうか。えっちゃん、いる？相変わらず汚ねえな。なんかちびっこいの連れてきたって聞いたけど。文助か。え？よく来てくれた。これを君に託す。え？こんばんは。おっと、はい、こんばんは。本当にいるわ。よう、おちびちゃん、何歳だ？小学生か？5歳です。虹組です。はっはっは。虹組、保育園か？保育園。いつや、どこへ？ちょっと用事を思い出した。まさか保育園の手続きとか転居手続きとかしてなかったとか。あいつどっか抜けてるからな。つうかどんだけカップラーメン食ってんだよ。これどうぞ。ん？缶とプラスチックは燃えるゴミではありません。燃える燃える。燃やしまえばみんな一緒だって。ごめんなさい。それはプラゴミです。俺としたことがうっかりしてた。途中入園、
保育園に入れているなんて容易に想像できるはずなの。とりあえず今俺ができることは後日挨拶に伺う。二田の住民票をこっちに申請したとしてもそうすぐに入れるわけか。とりあえず認可外保育園で預かってもらってる間に各所手続きをすれば大丈夫そうだ。ラーメンの蓋は燃えるゴミ、容器はプラゴミ。ん？なるほど。ペットボトルはラベルを外して蓋と容器とラベルで分ける。師匠さすがっす。うん、しっかりした子だな。うん、きっと娘が一生懸命教えたんだろうな。これは燃えるゴミ。燃える。お、いっちゃん。うん、ほら見ろ、綺麗だろ。寄せて集めて端っこに置いただけのような気もするが、うん、ありがとう。二人でやったんだぜ、すごいだろ。まだまだ残ってんだろ、次は仏壇の部屋か。いや、そこは。ああ。さすがにここだけは綺麗だな。おっと、何しに来たのか忘れるところだったわ。ちょっと失礼しますよ。お、ニタ、興味があるかい？文助はお花屋さん？そう、花屋の道楽息子さ。いつや、花ちゃんとイチカちゃんの好きな色は？え？好きな色？黄色。ママは黄色が好き。黄色か。そしたらスプレーマムの黄色にしよう。この白いのも可愛い。お？ニタはセンスあるな。ママみたいに可愛らしい花だ。いっぱい飾ってあげよう。ブックはね、仏様にはもちろんのこと、お参りする人に、残された人に伝えるためでもあるんだ。おう。美しく綺麗な花の、日々少しずつ枯れていく、その姿をなぞらえて、人の命は儚くて短い、ということをね。そうして命の尊さを思う。人も花も無情なものだよな。あ、うん、いかんいかん。似たにする話じゃないな。我ながらいい出来だな。うん、やっとちゃんと挨拶ができるな。さて、ご飯でも食べようか。俺の手料理をご馳走してやろう。お前、手作りなんてできるの？手作りじゃねえし。お湯を沸かして入れるだろう。騙されたと思って、いつやスペシャルを試してみなさい。3分待ったカップ麺に刻み海苔をドバドバ、ごま油をたらり。お、うん、なかなかもってこれはうまいな。自慢の手料理だ。全然手料理じゃねえけどな。ニタ君はどうだい？さすがに疲れたか。そうだな。それにしてもお前がじっちゃんとはな。うん、60過ぎて仕事も終えて自由になれるのに、わざわざまた重荷を背負うなんて俺にはわかんねえよ。実は俺もよくわかってない。お前もしかしてまだ食材とでも言うのか、行き場のない不正なのか。でも理屈じゃないんだ。この子と初めて顔を合わせた時、ただ純粋にこの子のそばにいたいと、この子の笑顔が見たいと、
ただこの子と暮らしたいと思ったんだ。ニタ君、山積みのカップラーメン、同じ調味料、ここが君の家か。これが親の因果か。ニタ君、大事なものと必要なものだけ持っていこう。保育園の道具と貴重品、まずはこんなもんでいいかな。ニタ君は、うん、よし、じゃあ行こうか。うん、ニタ君、ああそうだな、うん、今晩はここで過ごそうか。子供も喜ぶ味噌汁。よし。ジジちゃん。お、ニタロウ。おはよう。朝ごはんすぐできるから待ってなさい。わけあって同居中の孫のニタロウ、弱い5歳。私、早乙女いつや、弱い68歳。料理などと、まるで無縁だった私が、この年になって台所に立つことになろうとは。まもなくおはよう、始まるよ。お釈迦様でもわかりますまい。しかし今は、便利な世の中で、タップ一つで、世界が広がるのである。濡れた布巾などで昆布の汚れを落とす。大まかな大きさに切る。大まか。鍋にたっぷりの水と昆布を入れ、しばらく待つ。たっぷり、しばらく。強いて言うならば、大まかとかしばらくとか、曖昧な表現はいかがなものか。5分くらいか。さて、次は。にゃんこの手。大根、人参は子供が食べやすいように1センチ角のサイコロ切りに。鍋を火にかけ、沸騰する少し前に昆布を取り出す。昆布から小さい泡が出るまで、沸騰したらたっぷりの鰹節を投入。なるほど、旨味を凝縮させるのか。3分ほど弱火、鰹節が半分ほど沈んだら火を止める。しかしながら、だし汁一つ作るにもこんなに時間がかかるものなんだな。さらに鰹節が沈むまで3分ほど待つ。まったく頭の下がる思いだ。ザルにキッチンペーパーを敷き、こしたら完成。よし、これで完。うわ、逆。ジジちゃん、諸行無常ですよ。諸行無常。おばあちゃんとお母さんにご飯をあげようか。なるほど、これもまた運命。うん、ママどうぞ。